な鳥でしょうか。今夜のお話なんですけれども、朝が苦手な私は今朝寝坊をしたおかげで朝の準備やらお弁当やら支度やらてんてこまいなど分けてスタートダッシュが気分のいいものじゃなかったんですけれども、どんな風に時間を有意義に過ごせたかというと、食器洗いが非常に楽に終わりました。普段はお料理をした食器が最初から最後まで使った食器が一度に洗うことになってしまうんですけれども、今日はお料理の途中で食器を洗ったり、少しの時間で今食器が洗えるかもって隙間時間を見つけて洗うことができて、食後の食器がとても少なく済みました。現在夜なんですけれども、夜はあまり有意義ではないですね。こんなにたくさんの食器を洗っています。毎日ちょっとでも自分がより良くなっていきたいと思いながら、答えの出ないアイディアの出ない毎日を過ごしていても、それを繰り返すことによって小さな知恵が急にポンと出てきて、今日は普段はできていなかったことができて、時間が増えた気分、得した気分、自分が少し効率的になれた気がして、